妊娠中に多い歯のトラブル。先輩ママが利用した栃木市の制度とは。栃木市では妊産婦歯科健康診査を行っています。妊産婦歯科健康診査受診券を使用し、市内の委託歯科医院において受けられます。受診券の有効期間は交付時から産後1年未満です。無料で1回受診できます。検診では虫歯や歯周病などの有無が確認できます。栃木市で妊産婦歯科健診が1回無料で受けられるのは何でした？母子手帳をもらうときに一緒に妊産婦歯科健診の紙がもらえるよね。そうそう、母子手帳をもらうときだよね。どうやって利用するの？栃木市内の歯科医院の一覧表がもらえるから、そこから歯医者を選んで電話で予約してから、妊産婦歯科健康診査受診券と母子手帳を持って行ったよ。いつ頃行った？つわりがあったから、つわりが落ち着いてから行ったよ。私は入院してたから産後に行ったよ。私は安定期に入ってから行ったよ。平成31年4月より妊婦さんの歯科健康診査は産後まで受診できるようになります。体調が悪いなどで妊娠中に受診ができなかった方のために、4月から受診期間を産後1年未満まで延長しました。行ってみてどうだった？産後はなかなか歯医者に行く時間が取れないから、先に検診を受けといてよかった。1回は無料で見てもらえるからお得感があったよ。面倒な手続きもいらずに無料で受診できたから気兼ねなく行けたかな。妊娠中の歯のケアはママにとっても生まれてくる赤ちゃんにとっても大事なこと。妊産婦歯科健康診査を利用して定期的な受診をおすすめします。